はい、それではですね、今回、鳥丸亭様、橋本様、ご応募いただきました商品もですね、おばあちゃんの鳥五目という商品があると思うんですけども、こちらの、商品、商材のですね、情報、原材料であったりとか、こだわりであったりとか、あとはコンセプト、思いというものをちょっとお話ししていただけますでしょパッケージまだ届いてませんよね。うか。あ、はい。一応、こういう商品なんですけども、はい。で、この中に2つ、このようなものが入ってるんですよ。はい。で、これを何かっていうと、ご飯に混ぜるだけ、炊き込まなくていいんですけど、混ぜるだけで美味しい鶏ごぼうができるという感じですね。はい。で、できればそう、今、最近被災地も多いんで、そういうところでよくこういうのを使ってもらえたらいいのかなという気持ちで作ってみました。中の材料もこだわってまして、無添加で作ってます。おお。で、動産ものにもこだわってるので、鶏肉も全部動産で、やってます。はい。今現在どのようなところにご販路といいますか、販売をされているような形ですか。今のところは旭川の道の駅、はい。旭中、あとはふるさと納税の返礼品ですか。とりあえずその辺で今動いてます。今こちらの商品としての、ターゲットというか、あとは購入されている層といいますか、教えていただけますでしょうか。そうですね。忙しい方用ですよね。育児が忙しいとか、料理をあまり作らない方とか、そういった人たちに栄養価の高いものを食べてもらおうと思って、一応開発したつもりです。そうですね、炊き込み不要で混ぜるだけでいいって話そうですでね。混ぜるだけで。すね。あれですね、ご飯に混ぜるだけではなく、茹でた麺類とかにも混ぜると美そうで味しいすですね。うどんやなんかその辺にもちょっと混ぜてもらえれば、簡単に食べれるっていう感じです。ありがとうございます。もう一つご質問させていただければと思います。今回ご応募いただいた際にですね、そのデザインについてのご要望、もろもろあると思うんですけれども、ここをこうしてほしいであったりとか、ここは気にかけてほしいとか、そういった部分あれば教えていただけますでしこの袋、今、個包装が2つ入ってるんですよ。ょうか。はい。で、これが今2つ入ってますよね。これをまず1つずつ小さく売りたいなっていうのがありまして、できれば、スタンドタイプっていうんですか、立つタイプで、ちょっとこう、分かりやすい感じでやってほしいなというのがちょっと思いですね。今、スタンドタイプなので、商品を立てて、デですザね、イン面が見やすくというか、目立つようにしたいとかっていうような例ところえでしば。ょうか。そうです。はい。何かこうデザインを改善するにあたってですね、優先したい事項とかってございますか。簡単混ぜるだけというのと、あとは無添加というのと、あと動産の食材にこだわっているということですね。ありがとうございます。またですね、今回のこちらの事業を通して解決したい課題、何かあったりされますか。課題はたくさん売れるっていうのが課題ですね。多くの方に。そうですね。目について手に取ってもらえるような商品にいただければ、あとはもう食べていただくしかないんで。ありがとうございます。では、早速あて、審査員の方にもご質問いただきたいなと思っております。品本様、何かございますでしょうか。2点ほどあるんですけれども、今回のこの商品は、お店の味とか、今お店で出されているものと同じとか、そういうことはあったりするんですか？全く同じです。全く、じゃあお店の味を、再現、ご家庭で再現できるみたいなコンセプトみたいなことですそうかでね。すね。そういうこで、なおとです。かつ、ご飯の量も調整効くので、薄味、濃い味、調整効きますんで、お好みでってことですね。わかりました。ありがとうございます。あともう一つデザインの、今形状のお話伺ったんですけれども、スタンドタイプが良いとかっていうことを伺ったんですけども、その表面的なデザインのところで、例えば、今、鳥丸亭さんのお店のこう雰囲気とかを少しパッケージに踏襲したいですとか、例えばちょっと和風がいいとか、鳥を前面に出してほしいとか、
北海道を全面に出してほしいとかっていう、なんかこうデザイン的なご要望っていうのがありますでしょうか。やっぱ北海道っていうのと、はい、してうちに、はい、あのキャラクターがいるんですよ。マスコットキャラクターというか、そのあ、はい、これこの青いやつですよね。あ、はい、これも入れてほしいです。これは何、鳥丸くんってうちのキャラクターなんですよ。あ、そうなんですね。え、ラインスタンプもありますから。あ、そうなんです、はい、じゃこれを、まあ、必ず入れたいということです、はい、ありがとうございます。鳥をも唐揚げが、あ、唐揚げと鳥のトサカがミックスしてるみたいな。そうです。なんです。あの、なんかちょっと、あんまかっこよくないんですけど。これはじゃあ、なんていうんですかね、この LINE スタンプとかにあるっておっしゃってたんですけど、いろんなポーズがあったりするって感じですかね。とりあえず LINE のスタンプの中ではいろんなポーズがあります。あ、さあ、今でもこれが、実際使ってるのはこの一つのポーズと色違い。ああ、わかりました。はい。それは、はい。色違いがあるってことですね。はい。はい、わかりました。ありがとうございます。じゃあ、それ、そちらのキャラクターと、まあ、この鳥丸亭さんのロゴマークみたいなのは、はい、プラスアルファで必須という。はい、よろしくお願いします。ね、はい、じゃあ、そちらは、デザイナーさんにデータ共有ができるような形。はい。ということですよね。はい。ありがとうございます。私からは以上です。はい、ありがとうございます。今、確認いただいた内容に通じるものがあるんですけれども、まあ、商品ロゴの部分に関しては今のキャラクターとお店のロゴは使用したいということなんですが、商品名なんですけれども、こちらは、おばあちゃんの鳥五目という商品名で、はい、なんか例えば変更で提案してもらいたいことがあったりしますか。いや、極力この商品名でいきたいのですけども、あ、もしその難しければ削除してもいいです。あ、いい、いい、いい。では基本はこちらの商品名で、はい、はい、進めできればなと思っております。はい、ありがとうございます。では後ほどですね、こちらのお店のロゴとですね、このキャラクターのデータ、はい、はい、私宛に送っていただければと思っております。はい、はい、今回ご応募いただきました何か思いだったりとかあったりされますか。いや、たくさんの人になんかデザインしてもらえるってなかなかチャンスがないじゃないですか。はい、なので、ちょっとワクワクしてますね。うんうん。そうですね。まあ、新しい、はい、パッケージデザインでも新たなお客様に出会って、こうよりこう売り上げがアップするような流れが一番かと思っておりますので。はい。はい、ありがとうございます。事務局メンバー、何か質問あったりされますでしょうか。その方は大丈夫です。はい、ありがとうございます。はい、では、北海道経済産業局の津森様、何かご質問等ございますでしょうか。あ、はい、今のデザインから、まあ、まあ、新たに、新しいデザインと出会いたいということで、今回ご応募いただいたということだったんですけれども、今のデザインから、ちょっと抽象的な質問になってしまうかもしれないんですけれども、もっとこういう雰囲気になるといいなであったり、ちょっとイメージされているところってあったりしますか。いや、もう全くないです。もうなんか、もう新しいデザインをということなんですね。はい。わかりました。何かある。楽しみにしてます。ありがとうございます。あ、一つよろしかったでしょうか。あ、中島です。この現状のこのパッケージの方法なんですけども、はい、真空パックでやってますよね。はい、これは手作業なんですか、それとも何かこう、どういった方法でやられてるんでしょうか。これはもうレトルト食品なので、委託して、うちの OEM で作ってもらってるんですよ。これですよね。はい、ではもうその状態で納品されてくるということですね。そうです。なのでもしこの袋印刷だったら袋印刷かけてそれを工場に下ろせばサンドバッグにもなるし、はい、っていうことですね。はい、わかりました。ありがとうございます。サンドバッグということなんですけど、箱とかでこう箱の包装というよりはそのスタンドバッグでその袋型っていう方がこうイメージされているところですかね。
いや、もう立てば何でもいいです。あ、それはもうどちらの形状でも、その立てて、はい、並べられるような形ということですね。そうですね、はい。あ、はい、ありがとうございます。まあ、実際、種でこうデザインが前面に対して目立つというところと、あとは中身の商品、具材が見えるように透過したような形の方がよろしいでしょうか。そうですね、でも、そうですね、極力見えた方が、そのお客さん安心すると思うので、うん、あの一部だけでもいいので見えるような形が望ましいかもしれないですね。そうですね、まあ、鳥五目ということなので、その鳥五目の具材がイメージされる、イメージというか、はい、中身が見えると、まあ、安心するというのがあったりしますね。はい、かしこまりました。では、こちらでヒアリングの方は終了となります。